札幌駅に隣接する JR タワーの38階にある展望室タワー38は地上160メートルの高さから札幌の街並みと眼下を走る列車が見られまおもす。ちゃのプラレールのように動いてるって感じ。すごく楽しいです開業23年目を迎えた先月、展望室の入場者が600万人を達成したのを記念して今日は終日入場料が半額となっています。日没の後は札幌の夜景も360度のパノラマで楽しめます。